皆さんこんにちは、ジーナです。今日はコンビニの続きいきましょう。今週のコンビニ新商品のパンとスイーツの後編をお送りしたいと思います。買ってきた商品はこちら。準備しています。ちょうどこの後ご紹介しますけれども、ローソンのうちカフェとサルタヒココーヒーが今回初コラボということ でローソン限定でね、サルタヒコのカフェラテも発売されてますので、これ買ってきました。あ、甘くない、これ本当に。あ、砂糖不使用って書いてあるわ。あの、ね、すっきりのカフェラテですね。すごいね、コーヒーの風味も感じつつミルク感があって、でもね甘くない。なので、あの、甘いカフェラテが好きな人はね、これちょっとガムシロかなんか足した方がいいと思うんですけど、本当にあの砂糖不使用のすっきりめのカフェラテですね。でもね、ミルクのコクはあってコーヒーの風味も感じられて美味しいです。はい、ではそのうちカフェサルタヒココーヒーコラボからいきましょうか。ローソンの新商品です。2種類出てますね。こちらがマロンジェラッテで、こちらがキャラメルジェラッテ。はい、ではまずこちらからいきましょう。マロンジェラッテ、あの、最近ね、ローソンの公式ウェブあんまり商品説明がね詳しく書いてないんですよ。で、今回もこれマロンジェラッテって何なんだろうと思ったんだけど、公式の説明にはね、コーヒーゼリーなど、まあ、いろんなものが層になってるスイーツですみたいなその程度しか書いてなくって、ちょっと内訳はよくわかんないんですけどね。まあとりあえず食べてみましょう。はい、蓋を開けるとこんな感じです。一番上にはモンブランクリームのようなクリームが絞ってあります。で、断面でその下に生クリームのような層があって、で、その下が、ここがコーヒーゼリーかな。で、さらにその下がマロンムースなのかマロンプリンなのか、そんな色の層がありますね。ちょっとコーヒーゼリーのところまでまずいきます。うん、なんか今ね、硬い食感のものがありました。え、何だったんだろう、ちょっとわかんないで、ね、下いきます。一番下、ここ何なんだろうな。え、ちょっとわかんない、なんかすごい渋みがある、なんかね、ほうじ茶ラテみたいな、そんな味がする。あ、でもやっぱりほうじ茶だ、ほうじ茶ムースか。一番下がなんかマロンが全開なのかと思いきや、そうじゃないですね。で、さっきの硬いの何だったんだろう。あー、わかった、チョコレートだ、チョコチップが入ってる。だからほんといろいろ入ってますね。マロンもあり、生クリームもあり、チョコレートもあり、ほうじ茶もあり、コーヒーもあり。これもうちょっとマロンに特化してもよかったんじゃないですかね。マロンとコーヒー、だってサルタヒコのコラボで、なんでほうじ茶なんだろう。ちょっとね、美味しいんですけど落ち着かない感じがする。なんかね、主役を決めてほしかったなって感じはしますね。まあ、ただね、私は個人的にはごちゃごちゃいろんなものが入ってるのが好きなので、まあ、これはこれで好きですね。テーマがいまいちよくわかんないです。マロンかと言われるとマロンじゃないですね。はい、ではこちら行きましょう。キャラメルジェラッテ、こっちはできればいろんな味ごちゃごちゃさせてほしくないなって感じはします。はい、蓋を開けるとこんな感じ。一番上、これはココアパウダーですかね。結構しっかりめにかかってますよ。はい、で、断面がこちら、もうこれももはや内訳よくわかんないんですけど、キャラメル色のムースのようなものがあって、スポンジがあって、でももう一層何かクリームかムースがあって、一番下にコーヒーゼリー、そんな感じですね。一番上は、あ、違う、ココアじゃない、コーヒーだ。すごい、あのね、ちょっとほろ苦くってコーヒーの風味がしっかりするパウダーがかかってます。なんかこのパウダー美味しいな。で、その下にこれは、まあ、キャラメルクリームみたいな感じですかね。かなり緩い。で、スポンジがあって、さらにその下にバニラクリームかな、バニラムースかな、こっちも緩いです。で、その下にさっきと同じコーヒーゼリーですね。うん、で、一気に食べると、あ、こっちはね、完全にもうキャラメルラテみたいな、キャラメルとコーヒーっていうね、この2大主役が見えてくる味ですね。でもね、キャラメルそんなに強くないかな、コーヒーがメインですかね。 あとちょっとね、バニラ感もありますね。うん、
今回のサルタヒココーヒーコラボっていうのを考えるとこっちの方がね断然しっくりきますね。あのコーヒー好きな人にはもう断然こっちを食べてほしいですね。はい、うちカフェとサルタヒココーヒーの初コラボ、2つのスイーツ出ています。マロンジェラッテとキャラメルジェラッテ、ちょっとねあの2種類ですが性格が全然違うのでいろんなものをたくさん入ってるのが好きであればマロンの方がいいし、コーヒーをしっかり楽しみたいなと思ったらこちらのキャラメルの方がいいかなというふうに思いました。ぜひお好みに合わせて食べてみてください。はい、引き続きローソンです。おなじみナチュラルローソンのロカボシリーズですね。もち麦のラムレーズンサンド。はい、中出すとこんな感じです。生地からはすごく香ばしい香りがしています。んで中にたっぷりラムレーズンクリームが入ってます。はい、断面はこんな感じです。ラムはあんまり効いてないかな。今私ちょっとね袋を見返しちゃったんですけど、あれこれラムレーズンじゃなくてレーズンバターサンドだったっけって思って今袋を見返したんですよ。ラムレーズンっていうよりはもう、ね、完全にねレーズンバターですね。まあ、バター多分入ってないと思うんですけど、うん、バターは入ってない。ラム感はないな。結構あのラムレーズン系のスイーツってすごいラムが効いてるのがね多いんですよね。どっちかっていうとこれラム効きすぎだよって思う方が多いんですけど、ちょっと今回はね控えめすぎかなというふうに思いました。うん、ラム効いてないわけじゃないんですけど、この生地の、 あの穀物系の香りとこのクリームのバターというかマーガリンというかそういうイメージの方が強いんですよ。それの中で完全に埋もれちゃってる感じはします。ラムが好きな人にとってはちょっと物足りないかもしれないです。まあ、でもこのロカボシリーズ最近でも本当にいろんな種類が出てきて少しでも数値を落としたいっていう人にとってはね嬉しいですよね。はい、こちらはもち麦のラムレーズンサンド。ラム弱めでしたがあのクリーミーで美味しいと思いました。ぜひ試してみてください。はい、じゃあセブンイレブンいきましょう。セブンイレブンもね今週はコラボです。これゲームのねスプラトゥーンで合ってるんだっけ。私ねゲームやらないんですけどこれなんとなく知ってて、なんでかっていうと私ねあのゲーム実況は見るんですよ。なんで、まあ、一応ゲームのことは知ってるんですけど、このどういう由来でこういう商品が出てきたのかとかちょっとよくわからないんで、そのあたりはあのセブンイレブンのサイトを見ていただければと思います。あのね専用サイトが上がってます。で今日はそのコラボのメロンパンとあとカップゼリーかな、これを2種類お伝えしたいと思います。じゃあまずこちらですね、メロンパンカスタムブルーベリー。はい、中出すとこんな感じですごい色のメロンパンが出てきました。中を開けるとわすごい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 すっごいブルーベリージャムかな、これクリームかな、びっちり入ってますよ。はい、断面はこんな感じです。もうね何よりもブルーベリージャムの存在感がすごすぎる。メロンパン生地も上のクッキー生地もねそんな特徴ないんですよ。もうただただ溢れんばかりのこのブルーベリージャム、もうねそれが全てって感じ。生地はねふんわりですね、柔らかいパン生地です。周りのあのクッキー生地がちょっとしっとりって感じですかね。でもねこのふんわりしてる部分が圧倒的に大きいからあんまりその周りのクッキー生地のとこの食感はわからないですね。ふわふわした生地の中にブルーベリージャムが溢れるほど入ってる、そんな感じです。はい、じゃあ同じくスプラトゥーンコラボのこのカップデザート2種類いきましょう。はい、じゃあこちらからいきましょう。リンゴとマスカットの縄張りバトルゼリー。はい、蓋を開けるとこんな感じ。こっちも配色がすごいですね。これもおそらくゲームの中の設定なんでしょうね。青いのがマスカットゼリーで、この黄色っぽいのがリンゴゼリーだそうです。んでその下にはリンゴクラッシュゼリーも入っています。うん、すごい爽やか。ほんのり甘みとほんのりマスカット味とほんのりリンゴ味のあるゼリーです。あんまり味濃くないけど暑い日はいいですね。で一番下にリンゴのクラッシュゼリー、うん、これもほんのりリンゴ味。上側と下側で全然食感が違って美味しいです。まあでも全体的にはさっぱりですね。あ、じゃあこっち行きましょう。いちごゼリーを塗ったイカス杏仁豆腐。
はい、蓋開けるとこんな感じ。今ね、蓋開けた途端いちごのすごい香りがふわーっと飛んできました。これ上側はね、いちごのクラッシュゼリーの中にいちごの果肉入りのダイスゼリーかな、それがね埋まってます。で、その下側に杏仁豆腐ですね。上のいちごのとこだけ食べてみます。うん、あ、美味しい。あの、このダイスゼリーが本当にいちごの果肉が入ってるんで、すごいいちご感が強い。これ杏仁豆腐合うと思いますよ。ちょっと杏仁豆腐一緒に食べてみましょう。うーん、美味しい。いちごがね、その果肉感の強い濃厚な味だから、この杏仁豆腐のミルキーさがすごい合うんですよ。でも杏仁豆腐なんで適度に爽やかさもあるから、ミルキーさと爽やかさがあって、プラスいちごの風味、すごい美味しい。ただセブンでいちごの杏仁っていうと、あのもっちり杏仁の方をついイメージしてしまうんですけど、ああいうもっちり感はないですね。あ、でもね、かといってあのつるんとした寒天のような杏仁豆腐でもないです。美味しい。さっきのあのマスカットとリンゴのやつもさっぱりしてて良かったんですけど、こっちの方がやっぱりね、杏仁豆腐が入ってる分ミルキーさもあるし、いちごも濃かったんで、味が濃いのが好きだったらこっちの方がおすすめかなっていうふうに思います。こちらもぜひお好みに合わせて食べてみてください。はい、ではファミリーマート行きましょう。紅はるかのスイートポテトタルト、これ前もありましたよね。すっごい美味しかったの覚えてます。私おすすめしてるはず。はい、中出すとこんな感じです。すごいずっしりしてます。で、タルトはね、触った感じはすごくしっとりしてますね。はい、断面はこんな感じです。おいしい。このスイートポテトの部分がね、ねっとりしてるんですよ。で、表面がね、ちょっと炙ってあって、そこが少し香ばしいんですよね。それも美味しい。でね、このスイートポテトの部分はそんなに甘すぎないんですよね。芋本来の風味と芋本来の優しい甘さを感じるスイートポテトです。ただこの周りのね、タルトの部分がしっかりクッキー味、そこからしっかりスイーツ感も感じつつ、お芋本来の、ね、素材の味も味わえて、すごく美味しいです。私はタルトはね、結構乾いた感じのザクザク系が好きなんだけど、これはやっぱね、芋の食感をしっかり味わいたいから、このタルトはね、しっとりで正解だと思いますね。今年も会えたなっていう感じがしますね。ぜひお芋好きの方試してみてください。はい、最後こちらもファミリーマートです。こちらも前からある商品ですね。とろける生チーズケーキ。はい、蓋を開けるとこんな感じです。上にあるのはこれチーズホイップにチーズソース、で、その下にチーズクリームがあって、さらに一番下チーズクランブルも入っています。もうね、チーズ尽くし。これもね、私なんとなく味覚えてるんですけど、なんかね、少し油っぽかったような気がするような、しないような。食べてみましょう。チーズソース、チーズホイップ、チーズクリーム。うん、チーズのコクと酸味があるんですよね。ただね、あんまり爽やかな感じがしなくって、ちょっとね、油っぽいんですよね。で、その下にさらにクランブル。うん、美味しいんですけど、ちょっとなんかね、私の気になる油感があるんですよね。皆さんはどうなんだろうな。これは私の好みかもしれないし、そのちょっとその油感と言ってる部分がたまたま私の嫌いな部分だと思うんですけどね。すっごい美味しいんだけど、そこだけ気になるんだよなっていう感じなんですよ。なんかね、イメージ的にはプリンとかスフレとか、そういうあのメインとなるスイーツの上に乗っかってるようなものだけがここにいるみたいな、そんなイメージなんですよね。これをさらに何かに乗せて食べたいような、そんな感じがしますね。まあ、個人差あると思うので、もしあの食べた方、あの私はこう思うとかあったらお聞かせいただけると嬉しいです。まあ、もうチーズ尽くしですからね。チーズソースにチーズホイップにチーズクリーム、チーズクランブル。チーズ好きの方はぜひこちら試してみてください。はい、ごちそうさまでした。後編も美味しくいただきました。今回のおすすめはですね、まずはあのサルタヒココーヒーとうちカフェのコラボですね。それのキャラメルの方、あれ美味しかったですね。あのコーヒーもしっかり感じられつつ、キャラメル感もあってすごく美味しかったです。まあ、キャラメルがそんなに強くなかったけど、まあ、今回ほらサルタヒココーヒーとのコラボだから、そこはねコーヒー強くていいと思うんですよね。なんかコンセプトも感じやすくて良かったなと思いました。あの、かたやね、マロンの方がね、ちょっとごちゃごちゃしすぎててよくわかんない感じだったんで、
まあいろんなものがザクザクゴロゴロ入ってる感じが好きな私のようなタイプの方にはいいかもしれないんですけど、ちょっとせっかくコラボなんでね、しっかりコーヒーを味わいたかったし、マロンなんだったらマロンを味わいたかったなっていう感じはしました。そういう意味ではね、キャラメルの方はね、キャラメルもしっかり味わえて、本来のそのサルタヒココーヒーのコーヒーの味もしっかり味わえたので良かったなというふうに思いました。あとはね、やっぱりね、これ前からあった商品ですが、ファミリーマートの紅はるかのタルトですね。あれ美味しかったです。スイートポテトのそのねっとり感、そしてずっしり感も良かったし、タルトのね、今回に関してはタルトのしっとり感がすごく良かったなというふうに思います。はい、そんな感じでですね、前編後編お送りいたしました。今週はですね、まだまだ出したいと思ってます。ちょっと月収はまたいろいろマンスリー系も待ってますので、頑張って撮影していきたいと思います。この動画良かったなと思ったら、グッドボタン、そしてチャンネル登録がまだの方は、ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、では今日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次回もお待ちしています。ジーナでした。